いい日めっちゃ濁ってるわ。ワカサギ。どうもこんにちは、タクです。今回は琵琶湖でワカサギすくいをやっていきます。ワカサギは産卵のため浅瀬に寄りますが、天敵に見つからないため夜浅瀬に寄ってきます。そのため新月大潮の暗い夜が取りやすいと言われていますが、私はあまり実感したことがありません。そしてワカサギすくいをするときは風向きが本当に大事です。西風の時は西岸、東風の時は東岸に行くといいです。今日は西風なので西岸に来ました。さあそんな琵琶湖の様子は？濁ってるなぁ。いい日てか見えへん。ほら、せっかく琵琶湖に来たのにコンディションが悪いっていうのは実はあるあるなんですよね。そんな時でも諦めずに色々やると大量撃になりました。その方法を公開します。王道はその浜の変化を探ること、岬、漁港の裏の流れのよれ、流入河川、こういったところを探していきます。まずは流入河川を探っていきます。川下からロイヤルエントリーしていくか。全くいねえ。全くですわ。琵琶湖と川どっちもダメな時はとっととポイント移動するのが正解。ワカサギは神出鬼没の回遊魚、近くの浜に行くだけでも大きく変わります。今回は車で20分ほどの浜に移動しました。めっちゃ見えるやん。でも何もいいひんで。すぐに諦めるのは早い。この一帯にいないだけかもしれないので歩いていく。どうする？上に行く？下に行く？上あっち？歩きながらワカサギがいないかどうかを探しましょいた。ちっちゃいのいた。全然1箇所目よりいる。う。今までいなかったのにやっと1匹見つけた。この先まだまだいるかもしれないのでもっと歩いていきます。いた。あ、取れた。鉛筆サイズ。これはアベレージサイズ。もっと大型かもっと数が欲しいところだからさらに歩きます。あ、取れた。レギュラーサイズ。もっと歩く。あ、落ち葉やった。ワカサギは結構いるけどかなり歩いてやっと1匹見つかる程度。この近辺には人がいました。状況を変えるため人がいないところまで歩いていくことにしました。人がいないところ、そこは天国でした。めっちゃおるな。いるけど取れない。めっちゃおるな。やっぱり取れない。でも実はコツがあるんです。めっちゃいるやん、ほんま。これは取れたやろ。取れてない。友達は大量にすくってます。大量ですわ。えぐ。ライト電気下げた方がいいわ。あ、ほんま。逃げる？そう、明るすぎるライトは実はダメなんです。ライトの光量を落としてやっと1匹取れました。すぐにもう1匹ゲット。だからめっちゃ取れるようになったわ。めっちゃいる。これは10匹ぐらいいったんちゃう？ 1 匹でした。お、これは10匹ぐらいいったんちゃう？いっぱいいる。マジで？えぐ。あ、大量やん。ライトの光量を落とすだけじゃなく、ライトを直接ワカサギに当てないことも大事。ここで遠目にワカサギがいるのを確認できたので、ライトを直接当てないようにすると大量でした。4匹入りました。直接照らさないことで逃げ遅れるワカサギもいます。ワカサギ。お、いい方。ほら、おお、めっちゃでかいやん。卵出てるやん。琵琶湖にはこんな超大型のワカサギもいます。取れた。なんとここからワカサギ天国が始まりました。取れた。そんな時にライトの電池切れ。でもスマホでも十分代用できます。終わりか。電池切れ。スマホにすると暗くなるけれども、逆にこれぐらいが逃げなくてちょうどいい。これは大量ちゃうか。1匹やった。こっちめっちゃいる。あー、大量大量。マジで楽しい。これは楽しすぎるわ。しんどい。でも疲れた。もうぼちぼち帰る。結果発表この後まとめます。100匹ぐらいいるな。大丈夫？いや、美味しいから。でもワカサギ帰って天ぷらと甘露煮にします。ワカサギすくいのノウハウをまとめます。まず第一に風向きに注意。湖西ですくうときは西風、湖東ですくうときは東風の方がすくいやすいです。ワカサギは天敵を恐れて夜に接岸します。だから新月大潮の暗い夜がいいとされていますが、私はあまり良さを体感したことがありません。またポイントは砂浜の中でも岬、漁港の裏、流入河川などの変化のある場所がいいです。次に現場についてワカサギがいないときはまずライトを暗くしましょう。次に歩く向きを変えてみましょう。人によって取りやすい向き、取りにくい向きがあります。それでもダメなら早くポイントを移動するのが正解です。
琵琶湖にはたくさんの浜があるので、北か南どちらかに移動していきましょう。次に、ワカサギがいるのに取れないとき、まず最初にライトを直接当てないようにしましょう。それでもダメなら、ライトを赤いものに変更してみましょう。また、網ですくうときは砂ごとごっそり取ると取れやすいです。これらを意識するとかなりワカサギを取りやすくなります。最後まで動画見てくれてありがとうございます。チャンネル登録してくれるとすっごい励みになるのでよろしくお願いします。いいね、コメントもお待ちしております。